入。20回転以内にマグロを仕入れろ。リーチだ。
ださい。カツ丼上がり。あやっす、急がなきゃっす。行くっすよ。じゃっす。たく。どうかしたの？たくみさんみたいになりたいっす。行ってきます。じゃあ。リーチだよ。いらっしゃい。おやりください。俺に任せな。ここであったな100年目。覚悟せい。勝負だ。いらっしゃいませ。おすすめ定食ありました。15ラウンド確定じゃ。いい嫁さんになれるぞ。何言ってんのよ。長い皿割り機じゃ。
デザートサービスするよ。ラップっちゃうじゃない。うちの自慢料理を負けないんだから。いい腕をしている。なかなかの店じゃない。来てくれたんだ。どうかしたの？たくみさんみたいになりたいっす。それ。集中です。これで1位を目指そうよ。さつき、こっちこっち。やだわたかんでさん。第3位、大食い曽根子さんです。第2位、青木さんです。第1位、1位に輝いた看板娘は誰もが驚くキュートな瞳。黄色い髪型が可愛いセーラー服が似合う看板娘。灰原さつきさん。やったね。商売繁盛、大繁盛、大当たり。目指せ商売繁盛。盛り上がっていこうぜ。いらっしゃいませ。チャンスってのはそうあるもんじゃないぜ。一つ一つがもう真剣勝負。生つばとくっての自慢ほど会えられたスリルと興奮、何かを成し遂げるってことは長いさ悪口じゃだぜ。気合い入れて腕まくりして行こう。今どの夏の大繁盛。信じてみなよベイベー、ゲットしようぜベイベー。さあ燃え上がれ老いも若きも、引いてみせなよボーイ、よろしく頼むよガール。みんな揃って大笑いしよう。ゲットしようぜベイベー、信じてみなよベイベー。一度と言わず二度もさ
リーチ。いらっしゃい。お乗りください。カツ丼上がり。あよっす。頑張ります。いくっすよ。ギャッス。たくわ。今日のおすすめはいっけね。忘れてたっす。リーチよ。いらっしゃい。お乗りください。ゴキブリじゃ。甘いものに寄ってきたのね。反応大祭。ほら、動かないで。たくわ。今女子高生にスイーツが大人気。うちもスイーツ作るっすよ。スイーツ大作戦。よし、お待たせっす。試食お願いします。おいしい？まずい。当たりですけど。商売繁盛。盛り上がっていこうぜ。いらっしゃいませ。チャンスってのはそうあるもんじゃないぜ。一つ一つがもう真剣勝負。生つばと食って飲んじまうほど会えられたすぎると興奮。何かを夢の大繁盛だ。はい、たくみさん。最高だぜ。気合い入れて腕まくりして行こう。今どんどん夏の大繁盛。信じてみなよベイベー。ゲットしようぜベイベー。さあ燃え上がれおいも若き
やだファタカンデソン。第3位大食い曽根子さんです。第2位青木さんです。第1位1位に輝いた看板娘は誰もが驚くキュートな瞳、黄色い髪の毛が輝きセーラー服が似合う看板娘、灰原さつきさん。やったね商売繁盛。盛り上がっていこうぜ。いらっしゃいまチャンスってのはそうあるもんじゃないぜ。一つ一つがもう真剣勝負。生つがとくって飲んじまうほどあえられたすぎると興奮。何かを成し遂げるってことは最高だぜ。気合い入れて腕まくりして行こう。今どんどん夏の大繁盛。信じてみなよベイベー。ゲットしようぜベイベー。歌ってたじゃないも若きも聞いてみてよボーイ。よろしく頼むよガール。みんな揃って大笑いしよう。ゲットしようぜベイベー。信じてみなよベイベー。一度と言わず二度も三度もかけてみるんだボーイ。押してごらんよガール。みんな揃ってお祝いをしよう。もうダメだと思った時こそ商売繁盛モード突入。それ1位に輝いた看板娘は誰もが驚くキュートな瞳、黄色い髪の毛が輝きセーラー服が似合う看板娘、灰原さつきさん。やったね。やったぞい。君を追いかけてる
ウンド確定じゃ。おすすめ電車変わりました。いい嫁さんになれるぞ。何言ってんの。長い皿はきじゃ。夢の大発表だ。はい、匠さん。デザートサービスするぞ。またスペシャルじゃない。うちの自慢料理を負けないんだから。いい腕をしている。なかなかの店じゃない。来てくれたんだ。商売繁盛モード。突入。それ。今日もいい天気ね。メガネが曇るっす。そろそろお客さん来るかしら。まだまだ。
リーチね。行ってきます。リーチ。腹減ったぜ。カツ丼上がり。あよっす。スマイルも忘れねえっす。行くっすよ。ギャッス。たく。今女子。古いわよ。立派な大繁盛じゃ。よそかないでよね。
私が相手よ。負けるぞ。かかってきなさい。ボッティよ。おいしい。商売繁盛。盛り上がっていこうぜ。いらっしゃいまチャンスってのはそうあるもんじゃないぜ。一つ一つがもう真剣勝負。生唾と食って飲んじまうほどあえられたスリルと興奮。何かをせ。おすすめです。入りまし知た。ってるってことは最高だぜ。気合い入れて腕まくりして行こう。今どんどん夏の大繁盛。信じてみなよベイベー。ゲットしようぜベイベー。さあ燃え上がれおいも若きも。聞いてみせなよボーイ。よろしく頼むよガール。みんな揃ってお笑いしよう。ゲットしようぜベイベー。信じてみなよベイベー。一度と言わず二度も三度もかけてみるんだボーイ。押してごらんよガール。みんな揃ってお祝いをしよう。もうダメだと思った時こそ商売繁盛モード突入。おいらの料理は熱々だ。熱いっす。頑張るからね。看板娘募集中です。これで1位を目指そうね。さつき、こっちこっち。やだファタカンデソン。第3位、大食い曽根子さんです。第2位、青木さんです。第1位、1位に輝いた看板娘は誰もが驚くキュートな瞳。黄色い髪の毛が可愛らしい。セーラー服が似合う看板娘。灰原さつきさん。やったね。当たりですけど。商売繁盛。大繁盛。大当たり。目指せ商売繁盛。盛り上がっていこうぜ。いらっしゃいまチャンスってのはそうあるもんじゃないぜ。一つ一つがもう真剣勝負。生唾と食って飲んじまうほどあえられたスリルと興奮。何かを成し遂げていい嫁さんになれるぞ。何言ってんのよ。だぜ。気合い入れて腕まくりして行こう。今どんどん夏の大繁盛。信じてみなよベイベー。ゲットしようぜベイベー。さあ燃え上がれおいも若きも。聞いてみ
それ準備はいい？頑張るっす。今日もいい天気ね。たくみさんみたいになりたいっす。お許しください。客が待っとるぞはいよっす。頑張ります。いくっすよ。じゃっす。たくわ。行ってきます。諦めちゃダメよ。もらったぜカツ丼上がりはいよっす。熱々お届けっす。いくっすよ。じゃっす。たくわ。はい、お知らせです。これで1位を目指そうよ。さつき、こっちこっち。やだまたカンデソン第3位、大食い染子さんです。第2位、ラオツイさんです。第1位、1位に輝いた看板娘は誰もが驚くキュートな瞳、黄色い髪の毛が可愛らしいセーラー服が似合う